タックルは、カワハギの専門の竿があれば使いやすいと思います。一日中手に竿を持って、誘って釣る釣りなので、まあ、できたら専用の竿を揃えていただくといいかなと思います。なければ重り30号ですので、30号の重りが背負えれば2メーター前後であれば全然使えると思います。はい、PE の太さは PE は1号から 1.5 号ぐらい使う方が多いですね。リーダーもあった方がいいんですか？リーダーつける方もいますし、直結の方もまあ好みですね。特に差は大きくは、そうですね、で、あとカワハギは釣ってバケツで生かしておいて生きてますか？そうですね、生きてると思います。弱ってきたら早めに血抜きをしてクーラーに入れた方がいいかなと思います。カワギの、氷も同じように出船前にいただけるということで、そうですね、受付で氷を配ってますので、はい、受付でもらってください。はい、初めての方は朝声をかけていただいたら釣り方を説明するので、朝来た時に私の方まで声をかけてください。あと受付で餌のアサリを販売してます。これは乗船料に含まれないので別売りになります。別売りですね。はい、あとは仕掛けと重りですね。こちらも別売りになります。はい、仕掛けに関しておすすめは、まあ一般的な胴付きの3本針タイプがいいと思います。アリスは3号とか、そうですね、2.5 号とか3号とかで使う重りの重さって、重りは30号ですね。重りは30号。はい、アクセサリーつける人もいますけど、ああいうのはつけても、あってもいいと思います。で、餌のアサリの方はどれくらい購入したらいいでしょうか？とりあえず1パックでいいと思います。1日使うともう少し使うと思うんですけども、洗浄でも販売してますので、なくなったらその都度購入していただいた方が無駄がないと思います。